どうぞ。作成してくれてどうぞ。定義したつもりなんだけどな、これで。はい、どうも。わかった。ちょっとね、ちょっと、方針を変えよう。方針？違うな。方針ではないけど、そんな無理をしない。無理をしない。なんていい響きだ。どうするかというと、これリストアイテムをそのまま使うわけですよ。で、我考えた。これをだよ。ホリゾンタルで、ボックスレイアウトのオリエンションホリゾンタルで2つ持たせようと思う。夫婦、私は一体何をやっていると思う？私にもわからんのだよ。こうすると、当然、こうなります。で、そうなる。でね、何がやりたいかというと、これ、情報これだけではなくて、なんて言えばいいのかな。デュレーションって言えばいいのかな。ちょっともうワールド展開しますよ、私。私のアプリケーションなんでね。私のワールド展開しますからね。文句がある人はもう自分でアプリケーション作ってくださいね。推奨ですからね、それね。本当に。で、何をやりたいかというと、
アイテム、アイテムボタンじゃなくて、私がやりたいことはですね、要するにボタンが欲しいんですよ。ボタン、こんなんできるんかな。ボタンを突っ込む、あ、ダメ。ボタンザットディファインド、ボタンザットディファインド、ボタンイズノットデファインド、リストビューの、リストビューの、ボタンイズ、リストビューの何かじゃないと、インポートって、インポートじゃねえや。なんて言うのこういうの。使えないの？そういう縛りってある？リストビュー、リスト、あ、見えないのね。これね、動かしてみりゃいいんでしょうけどね。動かした方が早いか。リストビューは同じところですよね。From we are。これ表示するだけだったよね。リストアダプト、ディクトアダプト、あれ？リストビュー、カスタムアイテムビュークラス、カスタムしました。 Here you go now. Item view template. Using an item view template.何がしたかったんだっけ？コンポジット。
C4 複雑なだったっけ、コンポジちょっとよく覚えてないな。複合、複合、複合、複合ね。今どうなってんだっけねえ、これを。あ、ボタンにしたからね。まあ、リストアイテムでも全然痛くも痒くもないんだけどさ、俺は。こうじゃん？こうなのよ。こうなのよ。で、何がやりたいかお分かりいただけるだろうか。あ、消えちゃった。で、いやもうダサいことやってんのは分かってんだよ。ダサいのは知ってんだよ。俺はダサい生き方をしてるんだよ。これの点コピーでこういう風にしたいのね。で、見ると3つ並ぶわけですよ。おおほほほ、あ、そう。で、ちょっとこれ幅利かせすぎなので、ビデオビデオがこっちでしょ。こっちがメインなので、こういうのできない。で、この矢印はこんなでかい必要ないので、これはここで決めてやればいいのかな。なんだっけ、ウィドス30、サイズヒントがのっていうのを入れてやると。ね、ほら、聞こえた。そうすると、あれ、なんでわし
怒られてんのこれ。どうしてワッチは怒られておるんじゃ。サイズヒント、あれこうじゃなかったっけ。サイズヒント、そうだよね。あ、かっこ閉じてねえじゃん。びっくり。ね。こんなことになるわけですよ。これがトグルである必要ないんだけど。まあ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 。まあまあ、ちょっと今だけ。で、これが何を意味するかというと、あ、ごめん、間違えた。ランアナライズ、これランアナライズとかいらんな。まあまあまあ、いろいろ大間違いなんだけど。ランアナライズとかいらなくて、ここの画面にね。あれ、どこに出てんだっけ。いろいろ間違えてるよ。え？ランアナライズ？ラン、ラン、ラララン、ラン、見えん。ん？一つ目。動画の上に、このボタンはいらんよ。